こんにちは、こんばんは、やっほーここです。はい、今日は海水ではなくフワちゃん水槽です。ちょっと無性にレイアウトを変えたくなりまして少し手を加えてちょっとね、ポップなポップちょっと面白いレイアウトにしました。私の今大ヒット中の苔も使いまして、ちょっと変わったレイアウトにしてみましたのでちょっと見てみてください。どうぞ。この状態でございます。フワちゃんたちは今エステに行っておられます。ということで ソイルをなくしました。前はもうびっちりびっしりとソイルがあったんですけど、なくしてしまいました。っていうのはやっぱりこううんちがね溜まっていってね、まあゴミですかね、毎回3日に1回掃除していてもやっぱり取り切れなくて、ちょっと水質悪化につながるんじゃないかと思いまして、思い切ってベアタンクにしました。ちょっと話変わりますけど、この3匹のヤマケノマエビ可愛くないですか？いや、これ伝わってるかな、ヤマケノマエビの可愛さ。可愛い。で、今回私はエビさんを増やしたんですけど、レッドファイヤーシュリンプ、真っ赤っかですね。それと南沼エビ。フワちゃんは多分食べないでしょう。ベアタンクにすると分かるんですけど、エビのうんちが意外とすごいですよね。ベアタンクにするとやっぱこういうのを見て、あ、早く掃除しなきゃって思っちゃいますね。私だけでしょうか。で、もともとあったパールグラスとバリスネリア、これを鉢に植えて、水槽に入れようかと思っております。こんな感じになりました。いや、シンプルでいいなと思ってます。やっぱり掃除のしやすさっていうのが一番大事なんじゃないかなって最近思うようになってきていて、前みたいな直に水槽に植えてってのもいいんですけど、ちょっとね掃除がしにくいという難点があったので、ちょっと今回こんな形にしてみました。このレッドファイヤーシュリンプっていうのはレッドチェリーシュリンプの改良個体みたいです。レッドチェリーシュリンプよりも濃い赤みを持っていますよね。で、これって水槽の中で繁殖することは可能なんでしょうか。ちょっと疑問。繁殖できたらすごく楽しみ、楽しみが増えますはい、これはダイソーで売っていたガラスキューブ、まあ、インテリア素材なんですけど、こちらを、背面、ガラスの背面にくっつけていきたいので、マグネットでつけちゃおうと思います。まあマグネットの部分が透けて見えちゃってますが、よしとします。こんなものも置いてみました。こちらはセリアで買ったものかな。そして前回ハイゴケをマキマキしたものも置いてみました。水槽の中の感じはすごくイメージ通り、ちょっと独特な感じ。でもなんかもっと独特にしたいので浮島を作りたい。ということで早速ですが浮島を作っていこうと思います。軽石を使います。今の段階のイメージは軽石を、何個も何個もくっつけながら、面積を広くして、その上に、今私が最もハマっている苔を乗せたり、小さなね、まあ、雑草でもいいんですけど、まあ、庭に生えてるような植物を乗せて、ちょっとした苔の浮き島っていうのを想像しながら作っていこうと思います。
そしてまた今回もマグネットを使っていきます。マグネット大好きです。そして作った軽石の島がどれくらい水面に浮かぶのか見ています。ちょっと表面まで水が浸かる感じですね。なるほど。でマグネットをつけた状態で浮かばせるとこんな感じ。イメージとしてはこの浮き島をマグネットでつけてガラス面で固定したいんですけど、果たしてこの100均のマグネットでちゃんとくっつくのかっていうことが、あ、くっつきました。これ上から押しても大丈夫そうですね。ってことでハイゴケを巻き巻きしてテグスで留めてみました。これが浮かないと困るんですけど、どうなんだろう。よいしょ。甘い。ダメじゃん。もっと冷静になることです。ちょっとちょっと、ダメ。いやでもね、最悪マグネットでくっつけば問題ないんで、はい、この通りでございます。やりました。ちゃんと固定しております。ちょっと今は実験的に外の泥船でやってみてるんですけど、これを実際にフワちゃんの水槽に、固定できたらいいなと思います。はい、今家の中に持ってきました。フワちゃん水槽につけてみるとこんな感じになります。ちゃんとねマグネットで固定できているんですけど、なんかね横から見た感じがダサくない？軽石感満載になっちゃってる。ちょっとこれはやり直します。ちょっと私やりたいことがあるんですけど、ミヤク顔なしを乗せたかったの。顔なし知ってますか？千と千尋に出てきます。顔なしが浮島の上から水槽の中を覗いてるっていう体で、それにしてもね横目がダサいので今からやり直したいと思います。じゃん、こんな感じになりました。側面の部分は接着剤でハイゴケをつけております。あとは庭にあった雑草と細葉置きのゴケも加えてつけておきました。ではもう一回水槽に戻したいと思います。どうでしょうか？さっきよりも横から見た感じがマシになりました。やった！はい、ということでね、フワちゃんのエステが終わったので、水槽に戻してあげようと思います。フワちゃんの反応はどうでしょうか？だいぶ前のレイアウトと変わってしまってるのでびっくりだと思います。まさかね、上に浮島があってそこに顔なしたちがいてっていうね、まさかっていう感じですね。さあ、フワちゃんが探索中でございます。このマリオみたいな土管、ここはマリオの世界じゃないのかね。何このボタンみたいな四角いやつ、あ、ポチッとな。いや怖いわ、怖いわ。はい、ということで今日はちょっと不思議でちょっと独特な浮島のある水槽のレイアウトを作ってみました。一つの水槽なんだけど、水中の中はアートな世界観、そして水面は少し神秘的な世界観。水槽に浮島を作りたいと思ってたので実現できてよかったです。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。待ってます。また Twitter や Instagram もやってる。
ます。ぜひチェックしてね。